四国日立の勝木と申します。四国日立は日立の販売会社でして、今日、展示している扇風機とか掃除機が家庭に扱ってますが、他にも産業工機さんに行って、テンパルさんその次の5時の時にします。はい。そういった産業用の製品も扱っています。中でも一押し商品を教えてください。今日展示しております DC モーター内部のこういった形で上を垂直をもう向く扇風機。垂直すごいですね。角度がそうですね。これは天井付近に溜まった滞留している空気とかを循環させるようなことができますので、人だけ人間じゃなくて上を空調もしながら循環させて空調の温度も高めに設定してやりましょう。使い方もあります。エアコンとのダブル使いだったら、そんなにエアコンの温度は上げずに、そうですね。夏場だったら上げなくて省エネもできますし、冬の時は逆に暖かい空気が上に溜まりやすいので、そういったものを循環させてエアコンのちょっと省エネ、こちらの方が全然電気代が安いですから。ちなみにこちらの商品おいくらなんでしょうか。他で全国で2万2700円。お安いですね。はい、じゃあ最後に本日の意気込みをお願いいたします。はい、残り時間、少なくなってきてますが、この展示しているものを、他の方々に具体的に購入していただけるのに彼らは少しでもいいなと思います。